実はいびきの音量最大で90デシベル。これは掃除機や地下鉄の車内と同じくらいの大きさなんです。しかもただうるさいだけじゃなく、睡眠時無呼吸症候群のサインかもしれません。この病気では眠っている間に何度も呼吸が止まり酸素不足で脳や心臓に負担がかかります。睡眠が分断されると昼間の集中力低下や仕事のミス増加にもつながったり、心臓病リスクも上がります。大きないびきは笑い話ではなく、放っておくと命に関わることもあります。もし心当たりがあるなら、早めに医療機関で検査を受けましょう。おやすみなさい。